動画カメラのアクセサリーセットです。カメラの固定具色々あるけどどれが、自分にいいのやら。調べてたら安い、全部盛りを、発見。お値段並みでも、お試し派できるし、気に入ったのがあればしっかりとしたもの、買おう。というわけで2885円購入。ぎっしり詰まってます。説明書は使い方は、あなた次第ということか。約分は一見にしかず、色々使ってみたので、ご覧ください。チェストマウント、両手が塞がらないので、体験イベントなど、カメラを感じることなく撮影ができます。せっかくのイベント、カメラ相手にしてたらもったいない。自分の目で楽しみます。でも動画もちゃんといただきます。すごいね。ありがとう。はい。帽子マウント。クリップで帽子のつばに固定。簡単に使えて、目線を、撮影ができます。帽子が脱げたら、カメラも落ちるが、シンプルこの上なく機種からの、撮影ならこれが楽ちん。帽子だけでなくクリップでいろんなところつけられます。粘着シートで固定。粘着シートとそれ用の、ベース、5セット入ってました。所詮粘着シート、どんなもんよ。くっつける面を、油分残さぬようきれいに拭いて、べったり、かなりしっかりくっつきます。安心して、カメラ固定できるレベル。さすが 3M の粘着、シートです。吸盤マウント。車のフロントウィンドウなどツルツルしたものに、吸盤で固定できます。もっと飛ばせ。狭い日本そんなに急いでどこへ行く。昭和だな。自転車用ロールバーマウント。自転車やバイクのハンドルに、カメラを固定できます。でも自転車もバイクも持ってないので、マイボート、フロートボートでご了承願います。あと延長アームなる棒。これが何かといい感じの高さで、釣り動画に使えそう。帽子マウントといい今回といい魚はカメラに撮れてないのが辛い。ヘッドマウント。両手が使える、目線が撮影できると言ったらこれでしょう。頭への装着感は、あるものの、チェストマウントを超える、臨場感ある動画撮影できます。でもってどこに向かっているかというと、崖の中腹にある、試練の祠。垂直の壁を登ればあるのです。チェストマウントに延長アームを、取り付ければ自撮りもできます。こういう場所での撮影はウェアラブルカメラでしょう。せっかくの絶景とばかりに、スマホやデジカメを取り出したりするだけでも、危険です。足早く去りまである観光スポットですが、本格的な崖登りはヘルメットに、カメラを固定。他にも色々ありますが、動画撮影のご参考になれば、これ幸い、ありがとうございました。